調先生から並行しちゃうよっていう話を聞いた時は、まあ悲しかったし、まあこの歴史、続いてきた歴史がここで終わってしまって思ったのは、ちょっともったいないかなって思いました。ここら辺が本校で、生徒数が一番多かった時期で、だいたい全校生で160名程度いたということです。地域のことを考えると、そう、中学校がない場所に新しい人がこうここで生活をするための場所として選んでくれるのかなっていうのがちょっと心配というか、そういうのはありますね。